はい、どうもこんにちは、サイです。今日はですね、ルート君を書いていきたいと思います。ルート君は頭身が高いバージョンも書いているので、よかったらぜひそちらもご覧いただけたらと思います。概要欄にリンク貼っておきます。ストプリオは他のメンバーもたくさん書いているので、ぜひぜひそちらも合わせてご輪ください。というわけで、まず輪郭から書いていきます。ほっぺたをちょっとぷにょっとさせて、あとは丸くお餅みたいに描きます。で、目を描いていきます。目は丸くくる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 っと、でちょっとここでスッと下に下ろします。で、先をちょっとこう蓋分かれさせて、この線を二重にしていきます。で、中黒くします。で、瞳を描いていきます。縦長の円を描くような感じで、ここは線をくっつけずに飛ばします。で、ハイライトをちょっと丸めの三角で入れます。で、黒い瞳を楕円で、ちっちゃめの楕円で描いていきます。で、この黒いところを通るようにもう一個楕円描きます。で、眉毛を描いていきます。眉毛はちょっと優しく垂れる感じ で反対側の目を描いていきます。ではだいたい左右で高さとか大きさとか揃えるようにします。で、また同じように丸く描いて、ちょっとここストンと落とす。これにまた二重にします。先っちょちょっと細めにします。で、これまた黒くします。で、また縦長の楕円丸で瞳を描いていきます。で、白いハイライトを丸めの三角で描きます。で、黒い瞳を楕円で描いて、この黒を通るようにもう一個楕円を描きます。眉毛はちょっと優しい感じで、口はまずにっこり笑ってる感じなので、ちょっとにこっと膨らませる感じに。で、ここをちょっとだけ黒くします。これ線はまたくっつけずに飛ばしておきます。で、前髪描いていきます。左目からずっと上に上がったところぐらいからピヨッとこっちに流れる毛を一本描きます。で、ここから右目に向かってグイーンと下ろしていきます。で、先を二つにピュッピュッと分かれて、また今度左目の上からグイーンとつなげていきます。で、今度ちょっと目にかかっていく感じの毛を描いて、この瞳の端の上から今度顔にかかっていく毛を描きます。ちょっとちっちゃめの毛束、大きめの毛束で、で、ここに耳を描いていきます。で、さっきのピヨって飛び出させた毛のちょっと斜め上に頭のてっぺんの分け目が来るので、ここからまた一本ちょっとピヨッと飛び出させます。で、ここから耳に向かってストーンとちょっと丸くしながら落としていきます。ちょっとちっちゃめの毛束1個作って、で、耳にかかっていきます。で、反対側、今度右目のこの端っこめがけてちょっと斜めに毛を下ろしていきます。で、ここからまた顔に沿わせる形で毛を描いていきます。で、ちょっと上からちっちゃめの毛束、ちっちゃめの毛束と、で、この最初の手、頭のてっぺんのところからぐにゅっとちょっと跳ねさせてつなげていきます。で、最後ほっぺをチュッチュッチュッと、チュッチュッチュッと
はい、というわけで完成です。もし参考になったらチャンネル登録やいいねボタン押してもらえると嬉しいです。はい、というわけで今回は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。